傷を癒したまえ。天空をめぐる星々を。もらった。しない。蹴散らしてやる。また強くなっちまったな。よく私に勝てたな。しかしお前たちはここを生きて出ることはない。かの者に風のごとき軽さを。ここで負けるわけには参りません。この戦い必ず勝たせてもらうわ。女だからってはあ方がいいわよ。また剣の腕が上がったわ。
俺に剣を向けるとは生意気だ。お前たちの野望もここで終わりだ。力が湧き我が敵を撃て。これ以上はやらせる。我が敵を撃て。
を実感しますね。